にも負けずってなんかわかんなかった。決して怒らずいつも静かに笑っている。うちのパパいつもそうだよ。なんか面白い。あ、トウキ。何その服。おう、チベットの服だよ。そんな格好でどこ行くのよ。二郎館さ。トウキ大丈夫？すまないが君らに関わってる時間はないんだ。すまん、止めないでくれ。全然止めてないけど。早く行けば。じゃあな。トウキどうなってんだろう。春季？ねえ次は何？年を取った猫に食べられないようにネズミが力を合わせて生きていく朗読劇だって。動物のお話なんだ。そうだよ。でその次はね、マンドリン演奏とチベットの踊りだって。どんなものなんだろう。あれ、リモコンは？ここほら。じゃあ始めるよ。カチッ。